以前 狐が狩り中よ。 小刀さん。 素早い担当さばきじゃの。 過酷な毎日じゃったかの。 一人でいるとさ、 時々誰かが襲ってくるものじゃない。 そんな人にはさ、 痛めつけてやるの。 二度とできないほどね。うん、効率的な戦略じゃな。できるわよ。行くぞ、静かに。水のように動け。ああ、いい策じゃ。猫と鳥、小刀さんはお休み。小刀はダメよ。上に何があるか確かめましょう。 若い力じゃの。突入する。謎々系。神道滅却。そうだね。すごく鋭いわ。集中だ。体術。 眠っていろ。数よりも腕だ。静かに音を立てるな。水のように突入する。 奴は影様ではないようだ。うん、そのようだな。じゃが彼とて同じ。ヤブ大行は死ぬべきじゃよ。報復を考えてるんだろう。そう言っているようだ。ああ、晴らすべき恨みはあるの。じゃがこう考えるんじゃ。もしここで逃がしたら影様を支え続けるじゃろ。悪い奴ね。分かってる。 どうします？隼人先生。いいさ、復讐したいってんだな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。何あれ。うん、重傷を強化せんとな。足に銃、徳馬先生が作ったんですか。 足元の杖が重心か。考えたな、じいさん。気に入ってくれて嬉しいわ。そう、静かにね。ちゃんと。おお、なかなか面白い設計じゃの。お主のものか。うん、いつも寝てるけど、ネジを巻いたらその子はとっても興奮するわ。ええ、そうなのかい。 どう動くか見てみたいよ。後で見せてもらえんか。はい、いいですよ。罠さん、嫌なサプライズでしょ。楽しいわね。静かにメロディー。 素敵なメロディー。暗闇に隠れているのは分かっている。私にもらってほしいって。今行くわ。我ながら上出来。 待っているぞ。うん、考えがあるんわい。近道はあるよ。いつでも準備はできて。静かに。
侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守れんわい。幼児隠れの術、水のように動け。なんてことはない。剣術。そうだな。個人的な恨みはない。仕掛けがいっぱい。ほう、面白そうじゃの。いい考えじゃの。いい策じゃ。景色でも楽しまんかい。ああ、いい眺めだ。差し足。おう、そうじゃの。少しの間じゃ。いいか。行け、クモが。かわいい。お友達なの？おい。そう、言えるかの？気を引くんじゃ。賢い。そうじゃの。クマ、引くんじゃ。クマ、戻るんじゃ。タヌキを手なずけるなんてな。どうやって教え込んだんだ。どうしてわしが教えたと思ったんじゃ。むしろその逆かもしれんの。待つのって退屈。静かにして。キツネが狩り中よ。こそこそと。差し足。今行くわ。鳥の声。紛らわしい風だ。なんでもないぞ。メロディー。誰か行くのか。行くわよ。風か。面倒だな。簡単ね。ネズミの。そう。ながら、見事な犬だ。今行くわ。キツネが狩り中よ。そうだな。差し足。まずいわね。
敵なメロディー。俺の仕事だ。道がないぞ。小刀さんは、掴んだ。静かにして。へい、楽しいわね。こそこそ。静かにね。できるわよ。抜き足。ゆっくり。小刀さん、こうじゃなくて。ジャンプ。キツネが狩り中よ。こそこそと。しっ、はっ、鳥の声。今の聞こえたぞ。さし足。ネズミの歯。あそこまで行けないな。ふっ、道が。ながら上出来。できるわよ。小刀さん、楽しいわね。を怒らせてはなるまい。そうだな。そう、静かに。簡単ね。静かにして、ふっ、抜き足。ふっ、ゆっくりと。ふっ、我ながら上出来。よいぞ。ああ、我慢じゃ。まっ、突入だな。はあ、面白そう。うん、位置に着いたわい。よし、やった。おお、赤い花じゃ。雲の巣メロディー。暗闇に隠れているのは分かってる。バッチリだね。誰もいらない。そう、静かに。今行くわ。どのぐらいじゃろうか。了解。賢明じゃの。景色でも楽しまんかい。
熊。出番じゃ。誰も気づかんわい。うん、いい考えじゃの。いい策じゃ。手元は確かじゃ。ここ。中堅であるな。仕事だ。音を立てるな。静かに。道はまっすぐとは限らない。音を立てるな。ピストルが使える。準備いいわよ。火薬のせいよ。準備完了じゃ。クマ、気を引くんじゃ。手元は狂わせんわい。静かね。何か仕掛けがあるんでしょうね。うまい仕掛けがあるぞい。子供にはまず理解できぬがの。ひどい。そうだな、戻らないと。もう話はまだ終わっとらん。戻れ。行かないの？抜き足、差し足。えっへっへっ、もう疲れたかの。なぞなぞかな。おう、そうじゃの。待つのって退屈。考えがあるんじゃな。敵は幸運じゃな。静かに。そうだね。楽しいわね。ああ、いい眺めだ。弾が面白い。容易じゃ。できるわよ。話はまだ終わっとらん。同感よ。死ぬ必要はないんじゃ。イエイ、やった。静かにして。何も不自由することはない。落ち着け。猫と鳥、すごく鋭いわ。狐が狩り中よ、小刀さん。起きて。こそこそと。我ながら上出来。刃は鋭い。ああ、少しの間じゃ。準備完了。突入する。よいぞ。仕掛けがいっぱい。待っても無駄だな。準備いいわよ。待っているぞ。どのぐらいじゃろうか。ああ、我慢じゃ。
了解。ここ。今のは。楽しいわね。こうじゃなくて、ジャンプして登るの。素早く。見えないでしょ。私は捕まんないわよ。はい、素早く鋭く。私たちを探しているのね。辺りはすごい警戒状態だ。どうするじいさん。もうすぐ自由じゃよ。今は慌てんようにせんとなあ。やっと出た。危なかった。本当に奴が死ぬのを見たかったんだな、じいさん。人は選択をせねばならんのじゃよ。一年前にも一つしたの。行きましょう。